はい、カシビ道場です。こんにちは。今回もご視聴いただきありがとうございます。初めて見ていただいている方、また今後ともどうぞよろしくお願いします。今回は、組手の刻み突きについて動きを区切った練習の仕方を紹介したいと思います。注意点、ポイントを説明しながら、紹介できるようにしたいと思いますので、どうぞ最後までご視聴ください。よろしくお願いします。はい、では、まず先に、流れをやりたいと思います。構えてもらって、このまま前足押し出して、刻み突き1の挙動、1、まあ2で引いて後ろ足を戻して逆手を出します。23で後ろ足を、失礼しました、前足ですね、もともとあった前足、左足を引いて後ろに残心、3で戻ります。で、正面から見るとこの動きですね。構えて1、2、3、に戻ります。はい、次に、その区切った場所、ところどころのポイントを説明したいと思います。構えたところからまず1の挙動、刻み突き、前足出す、この時の足、ただ前足を出して体を前倒してだけではなくて、後ろ足の親指母指球でしっかり押し出します。押し出す、押し出して、後ろ足、前足、刻み突きを出して体を前方向に前傾にします。しっかり押し出すので、お尻がこんな風にですね、足と手だけ出してこういう風にお尻が残った状態ではなくて、後ろの足でグッと押し出すようにして、まず1出します。後ろ足ですね、グッ出します。で、次この状態の時の、上半身に関しては、正面から見た時にこういう風に体が相手に向かって面にならないように構えてる状態、半身もしくは真半身だったら真半身の状態で入ってあげる。なので、相手から見て、奥の肩、逆肩ですね、は見えないように、やってるつもりなんですけど、どうしてもこういうふうに、後ろ足で押すので、押してしまうので、一緒にこの逆の肩も持ってかれることが結構多いです。なので、そこは見てる人、もしくは自分で鏡を見て、修正できるようにしてあげてください。で、この時のポイント、やり方として、一つの方法として、逆の手を一緒に持っていかない、あえて置いていく、ここを胸開くようなイメージで、まあですね、これも一つの、練習の方法としてありです。自分がどうしてもこう肩が入ってしまう人は、少しこう手を後ろの方に、自分の 真後ろ後方に手を広げてあげるようなイメージでやってもらえると結構治ることが多いです。次が2ですね。2の動きが1入って2、この時も引き手はできれば下ではなくて胸ぐらいの高さ、自分の胸胸椎をぐーっと動かせるぐらいの高さに持ってってあげて、逆の手を出してあげます。これですね、バーン、バーン。で、ここから足を引いて残心で、この時も残心になるので少し後方ですね。で、子供の前が後ろに、はい引いてって言うと前足ビーンって伸ばし切りになってしまうので、これやっぱ怪我の怪我ですね。相手と接触したりバーンって膝が入ったりとか、どうしても怪我につながることがやっぱ多いと思いますので、
前足は後ろに行くんですけど、膝は余裕ある状態、怪我につながるようなこの行動はさせないように注意してあげてます。相手から見て後ろの肩、逆の肩が見えないようにそのまま入ります。1、引いて後ろ足を寄せて逆手を出す。2、前足を斜め45度後方に引いて後傾になって残心。前足は、膝を伸ばしきらないようにします。先に説明した3つの、動き、3つの動きをそのまま流れで引くところまでいきたいと思います。はい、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 スピードをつけてやるっていうよりは、その動きですね、流れ、速くってどうしても力んでしまったりするので、流れを止めないで動くっていうのを重点的にやってもらえたらと思います。で、この時の流れを作ってやる時なんですが、前足をすごく大切にしてます。別の動画でも前足は自由に使うっていうようなことで挙げさせてもらってることもあるんですけど、結構私自身でも膝に逆付き中段にしても前足の動きっていうのをすごく大切に考えてます。前足の着地をして極力床から離れるその時間、インパクト、スピードを速くやってもらってます。ここから出してパーッ、ね、前足が着地したらすぐ離す。で、前足が動いてくると引き手もタイミング取りやすくなってくるので、このままパーですね。で、この時に前足が結構止まってる子に共通して入れることって、ついたはいいんだけど引き手が遅いとか、あとは体がそこに残ってる、残心は取るんだけど残心までの時間が長い、残心取った後の動きが鈍い、結構そこの、技としてすごく重要な部分、残心、あとは相手との距離を取るとか、で残心取った後のリカバリーだったり、その後の、前もさらに前を切るとか、残心取った後の反撃、さらにですねっていう動きにもつなげたいんですけど、どうしても前足が残ってる子っていうのは体がバランスを崩してしまったり、あとは前足が残ってるせいで後ろ足が止まってしまうんですねっていうような、で前足がやっぱり力んじゃって止まってるせいで、この刻み突きも引き手が遅くなってたりとかすることが多いので、もし心当たりある方は一回前足を見直してみてはどうでしょうか。ね、タイミングとしてそんな力強くドーンっていうイメージじゃなくてバーンですね、体前には入るんですけど前足は軽くバーン、このぐらい軽く入れるようになると、結構スピード感としてもかなり違うと思います。はい、これで今回の刻み突きの基本的な動きということの内容は、以上になります。ぜひコメントいただけると嬉しいです。私褒められると伸びる子なので、ね、うちの子供たち、ゆうきの、清和塾の子たちもそうですけどね、期待されて褒められるとすごく伸びる人間ですので、ぜひぜひうまく使ってください。以上で今回の動画を終わりにします。ありがとうございました。また
見てください。よろしくお願いします。